ありがとう、と伝えてください。待っていてくれて、ありがとう。と、2025年の秋、韓国ソウルの赤十字会館で、奇跡と呼ぶほかない再会が起きた。92歳の女性が、89歳の男性の手を、静かに、握りしめた瞬間のことだ。その手は、71年前と変わらず、暖かかった。時計の針を、1950年6月25日の夜明けに戻そう。朝鮮半島に砲声が轟いた日の朝、インチョンの路地で、18歳の少女が、一人の青年の手を握っていた。戦争が始まった。逃げなければならない。でも、どこへ、誰と、何を残して、生き延びたら、必ずまた会おう。青年はそう言い、かかとを返した。少女は背中を見送った。霧の中に、その姿が溶けていくのを、ただ、見ていた。それが二人の、最後の朝になるとは、知らずに、避難の混乱の中で、二人は南と北に引き裂かれた。電話も手紙も届かない。国境という見えない壁が、二人の間に、音もなく立ちふさがった。少女は待った。1年、5年、10年、それでも待った。誰かに思いを告げることもなく、71年という歳月を、静かに、一人で生きた。2025年、赤十字離散家族再会事業の連絡が届いた時、92歳の彼女の手は、震えていた。会議室の扉が開いた。静寂、足音、そして、白髪の老人が、ゆっくりと、近づいてきた。71年間、止まっていた時間が、その瞬間、動き出した。では、この二人は、一体どんな人生を歩んできたのか。次は、あの夜明け前の物語から、二人のそれぞれの71年を、紐解いていこう。1950年、朝鮮半島の夏は、いつもと変わらず、静かに始まるはずだった。スンヒは、当時18歳だった。三川の小さな漁師町に生まれ、波の音を子守歌に育った娘だった。朝になれば市場へ走り、夕暮れには港で父の帰りを待つ。そんな、どこにでもある、穏やかな日々を生きていた。隣町に住むパク、チョンリュは、17歳、父の農地を手伝いながら、いつか都会に出ることを夢見ていた青年だった。二人が出会ったのは、海辺の小さな祭りの夜だった。提灯の明かりが揺れる中、彼が差し出した手を、彼女は、そっと、受け取った。それから二人は、よく海岸を歩いた。波打ち際で笑い、未来の話をした。結婚したら、大きな家を建てよう。彼はいつも、そう言った。彼女はいつも、少し照れながら、うなずいた。1950年6月25日、夜明け前のことだった。遠くから、低い爆発音が聞こえた。大地が、かすかに揺れた。誰もが、何かがおかしいと感じた。そして、その、何か、は、すぐに名前を持った。戦争。その一言が、街全体を、凍りつかせた。人々は荷物をまとめ、南へ向かって走り出した。炎、叫び声、砂ぼこり、押し合う人並みの中で、二人は手をつないで走った。離れまいと。ただ、それだけを思いながら、三川の避難路は、混乱を極めていた。群衆が道を塞ぎ、家族が引き離され、名前を呼ぶ声だけが宙に舞った。その瞬間だった。大きな波のような人の流れが、二人の間に割り込んだ。手が、離れた。一瞬のことだった。生き残ったら、また会おう。彼の声が、遠ざかりながら、耳に残った。彼女は振り返った。人垣の向こうに、彼の姿が、霞んでいた。次の瞬間、彼は、見えなくなった。彼は北へ、彼女は南へ。二つの運命が、そこで、静かに、引き裂かれた。18歳の少女が最後に握ったその手のぬくもりを、92歳になった彼女は、今も、
はっきりと覚えているという。では、引き裂かれた後、二人はそれぞれ、どんな71年を生きたのか、次は、再会の瞬間へと向かう。それぞれの長い道のりをたどっていこう。引き裂かれた二人は、その後、全く異なる時を生きた。彼女は、南へと逃げた。三河を離れ、釜山へ。そこで戦火の中、家族と身を寄せ合い、ただ、生き延びることだけを考えた。彼の名を呼ぶことは、できなかった。北に渡った者の名を口にすることは、危険を意味した。それでも彼女は、毎朝、目が覚めるたびに、彼の顔を思い出した。あの朝、最後に触れた手のぬくもり、それだけが、彼女の71年を、静かに、支え続けた。一方、彼は北の土地で生き続けた。故郷には戻れなかった。家族とも、長い年月の間に、次々と別れた。それでも彼は、南に残した彼女のことを、ずっと、心の奥に抱えていた。生きて戻ったら、また会おう。その約束が、彼の命を、幾度となく、つなぎ止めた。二人の間には、国境が引かれた。手紙も届かない。電話も通じない。会いに行くことも、叶わない。ただ、時間だけが、無情に過ぎていった。戦争が終わり、休戦協定が結ばれた。しかし、二人を隔てる壁は、消えなかった。むしろ、年を重ねるごとに、熱く、固く、なっていった。彼女は、誰かに嫁ぐことを勧められた。しかし、首を縦に振ることが、できなかった。待つことが、彼女にとっての生き方だった。待つことだけが、あの日の約束を、守ることだった。そして、2025年、韓国赤十字社が主催する、離散家族再会の行事が、ついに実現した。数千人の申請者の中から、選ばれた名前があった。92歳の彼女の名前と、89歳の彼の名前が、同じリストに並んでいた。会場の扉が開いた。静寂、そして、足音が、聞こえた。白髪の老人が、ゆっくりと、歩いてきた。彼女は、立ち上がれなかった。膝が、震えていた。目の前に立つその顔が、71年前の面影と、重なっていった。声は出なかった。言葉も出なかった。ただ、二つの手が、静かに、重なった。71年間、止まっていた時間が、その瞬間、ゆっくりと、動き始めた。二人が再び触れたこのぬくもりが、次にどんな言葉を生んだのか、その、転換点、へと、続いていく、手と手が、重なったまま、しばらく、誰も動かなかった。部屋の中に、静寂が広がった。スタッフも、通訳も、その場にいた全員が、息を飲んでいた。ハルモニの指が、老人の手の甲を、ゆっくりと、なぞった。節くれだった。その手を、71年分の時を刻んだ。その手を、あなたは、生きていたのね。声は、かすれていた。震えていた。それでも、その言葉は、確かに、届いた。老人は、すぐには答えなかった。目を閉じて、唇を、かすかに動かした。長い沈黙の後、ようやく、小さな声で言った。ずっと、あなたのことを、思っていた。その一言で、ハルモニの方を、涙が伝った。声も出さずに、ただ、泣いた。71年間、一人で抱えてきたものが、その瞬間、静かに、溶けていくようだった。二人が引き裂かれたのは、1950年の夏だった。砲声が近づく中、人の波に押されながら、それでも振り返った彼女に、彼は言った。必ず戻る。待っていてくれ。その言葉だけを、胸に抱いて、彼女は生きてきた。北と南に分かれた国境が、二人の間に壁を作った。手紙も届かなかった。消息もわからなかった。年月が積み重なるたびに、もう会えないかもしれないと、そう思う日もあった。それでも、
彼女は待ち続けた。老人もまた、北の地で、彼女の名を胸の奥に、ずっと、しまっていたという、語れない時代があった。口にできない名前があった。それでも、忘れることは、一度も、なかった。二人の手が重なるこの場所に、71年分の歳月が、静かに、集まっていた。失われた時間は、取り戻せない。それでも、今この瞬間、二人は、同じ空気を吸い、同じぬくもりを感じていた。時間は、残酷なほど流れる。しかし、思いは、時間を超えることがある。この再会が、二人に証明した。二人がその後、どんな言葉を交わし、どんな表情で笑ったのか、その、幸せの記録へと、次は続いていく。あの頃、二人には、未来があった。1950年の春、三川の街は、まだ穏やかだった。海からの風が、路地を抜けて、洗濯物を揺らしていた。18歳の彼女と、15歳の彼は、毎日のように顔を合わせた。言葉など、多くはいらなかった。ただ、そこにいるだけで、世界は十分に暖かかった。彼女が最も幸せだったのは、ある夕暮れのことだと、後に語っている。市場の帰り道、二人で並んで歩いた。彼が持った荷物が、少し重そうで、彼女は笑いながら半分を奪い取った。彼は照れて、何も言えなかった。その沈黙が、愛おしかった。幸せとは、騒がしいものではない。静かな日常の片隅にそっと宿るものだ。二人の幸せはまさにそういうものだった。大げさな誓いも華やかな思い出も必要としなかった。ただ同じ空気の中にいられること、それだけが全てだった。ところが幸せは予告なく終わる。1950年6月25日の夜明け、遠くから砲声が聞こえた。最初は夢かと思った。しかし、近隣の人々が走り出した時、それが現実だと悟った。街の空気が一変した。昨日まで穏やかだった路地が、恐怖に染まっていた。彼は翌朝、立ちなければならなかった。理由を、彼女に詳しく説明する時間も、なかった。ただ、手を握り、こう言った。生き延びたら、また会おう。それが最後の言葉だった。彼女は、その手のぬくもりを忘れなかった。どれほど時が経っても、あの朝の感触が手のひらの中に残っていた。戦争は二人を引き裂き、南と北という、越えられない壁を作った。しかし、彼女の記憶の中で、彼はずっと15歳のままだった。71年という時間はあまりにも長い。それでも、彼女は待った。待つことが彼への誠実さだと信じていた。二人が再び手をつないだ瞬間、その幸せは過去のものではなかった。今、ここに確かに存在していた。失われた時間の重さを背負いながら、それでも二人は笑った。その笑顔が71年間彼女を生かし続けた全てのものへの答えだった。この再会を支えたのは思いだけではなかった。長い歳月を彼女に生き続けさせた見えない力がある。それが次に明らかになる。71年という歳月は人を変える。記憶を薄れさせ希望を削り取り、やがて諦めへと変えていく。彼女もそうなりかけた夜があった。娘が生まれた年の冬、高熱が続いた。意識が朦朧とする中で彼女は初めて思った。もう忘れてしまおうと。待ち続けることに意味はあるのか、生き続けることに意味はあるのか。その問いが胸の奥で静かに燃え続けた。傍らに一人の女性がいた。近所に住む年上の友人だった。彼女もまた戦争で夫を失っていた。あなたが諦めたらあの人の記憶まで消えてしまう。その一言が震える心に刺さった。忘れることは
別れではない、消すことだ。と、友人は毎朝、彼女の家を訪ねた。共に食事をし、共に洗濯をし、共に黙った。言葉などなくても、旗にいてくれた。それだけで、朝を迎えることができた。娘もまた、見えない支えだった。幼い手が、母の手を握る。そのぬくもりが、遠い日の記憶と、重なった。彼の手も、こんな温かさだった。と、思い出すたびに、涙が出た。泣くことが、生きている証だと、気づいた。年老いた母も、彼女をつなぎ止めた。待ちなさい。生きていれば、必ず会える。その言葉を、呪文のように、繰り返した。信じることは、力だった。根拠のない確信が、足を動かした。倒れそうになるたびに、誰かの声が聞こえた。それは、記憶の中の、彼の声だった。生きて、また会おう。その約束が、71年間、彼女の骨の中に、宿っていた。支えとは、特別なものではない。毎朝届く挨拶、旗にあるぬくもり、語られない沈黙、その積み重ねが、一人の人間を、生かし続ける。彼女が再会の日を迎えられたのは、待ち続けた石だけではない。彼女を手放さなかった、数えきれない人たちの、愛があったから。71年の歳月は、失われた時間ではなかった。それは、再会への道を、共に歩んだ、歴史だった。その長い道の果てで、二人は変わっていた。白髪になり、シワが刻まれ、声も低くなっていた。しかし、変わらないものも、確かに、あった。それが何かは、次に、明かされる。人は、待つことで、変わる。ただ、時間が流れるのではない。待ちながら、生きながら、その人自身が、形を変えていく。ハルモニは、71年間で、何度も、諦めよう、と思った。春が来るたびに、思った。秋が深まるたびに、また思った。それでも、手放せなかった。あの朝の、ぬくもりを、三川の鳩場で、最後に握った、あの手の感触を、その記憶が、彼女を変えた。悲しみではなく、誰かを待ち続ける人間に、変えていったのだ。娘が生まれた日も、夫を見送った夜も、老いていく鏡の中の顔を見た朝も、彼女の胸の奥に、あの手が、あった。失ったものを抱えながら生きると、人は、深くなる。浅い言葉では届かない場所に、根を張るように、深くなる。ハルモニがそうだった。悲しみを知るから、他人の痛みに、そっと寄り添えた。待つことを知るから、焦らず、丁寧に、人と向き合えた。71年は、彼女を壊しなかった。磨いた。赤十字の再開事業が、2025年に実現した時、多くの人が涙を流した。職員たちも、通訳も、カメラを持つ記者たちも、皆、唇を結んで、目を赤くした。それは、ただの再会ではなかった。人が人を待ち続けることの、証明だった。71年という時間が、無駄ではなかったという、確かな答えだった。ハルモニは会場に入る前、少し立ち止まったという。深く息を吸い、ゆっくりと、吐いた。付き添いの職員が声をかけた。大丈夫ですかと、ハルモニは、静かに微笑んだ。大丈夫よ。ずっと、準備してきたから。と、71年が、その一言に、すべて、込められていた。扉の向こうに、89歳になった彼が、待っていた。白髪で、背が縮み、声は低くなっていた。変わっていた。全部、変わっていた。それでも、変わらないものが、あった。次の瞬間、それが、明らかになる。扉が、開いた。音もなく、静かに、ゆっくりと、その向こうに、彼がいた。89年の時を、全身に刻んだ男が、そこに、立っていた。白髪、深いしは、小さくなった背中、ハルモニの足が、止まった。
息ができなかった。一歩も動けなかった。彼もまた動けなかった。ただ見ていた。互いをただ見つめていた。71年分のすべての問いがこの瞬間に凝縮されていた。生きていたか、苦しくなかったか、寂しくなかったか、私のことを覚えていたか。声は出なかった。言葉より先に足が動いた。ハルモニが一歩を踏み出した。震える足でもう一歩。彼も歩いていた。杖をつきながら。それでも確かに前へ二人の距離が縮まっていく。部屋の中に音がなかった。職員も通訳も誰もが息を飲んでいた。そして手が触れた。92歳の手と89歳の手が再び重なった。その瞬間、ハルモニが泣いた。声を上げて泣いた。71年間一度も崩れなかった強さがその手のぬくもりに溶けていった。彼も泣いていた。言葉はいらなかった。ただ手を握っていた。離さなかった。1950年の朝、あの港で離れてしまった手が今ここでつながっていた。生きていた。彼が囁いた。生きていた。ハルモニも答えた。それだけでよかった。71年の空白はうずまらない。失った時間は戻らない。それでもこの手のぬくもりは本物だった。今この瞬間だけが全てだった。握り合う二つの手は老いてシワだらけで震えていた。それでも世界で一番力強かった。時は動き始めていた。71年間止まっていた時計の針が今静かに刻み始めていた。このぬくもりは2026年の今もなお人々の心の中に生き続けている。あの再会から時間が流れた。92歳の彼女は故郷の町へ戻った。窓辺の椅子に腰を下ろし遠い空を眺める日が続いた。変わったことがあった。71年間彼女は毎朝目覚めるたびにあの朝のことを思い出していた。霧の中で消えていく背中、振り返ることなく歩き続けたあの人の姿。それが変わった。今は目を閉じるとあのシワだらけの手のぬくもりが蘇ってくる。別れの記憶ではなく再会の記憶が最後に残る記憶へと塗り替えられていた。涙も出た。ただかつての涙とは違っていた。かつての涙は待ち続ける苦しみの涙だった。今の涙は長い旅の果てにたどり着いたものだけが流せる涙だった。彼女の娘が言った。お母さんが初めて穏やかな顔で眠るようになった。71年間夜になると母はどこか遠くを見ていた。夢の中でも誰かを探し続けているようだった。それが変わった。握りしめた手の記憶が心の奥に灯台のように立ち彼女を導いていた。89歳の彼も同じだった。北出の長い年月、彼は誰にもあの約束を語らなかった。語れなかった。南に残してきた人のことを思い出すことさえ許されない時代があった。それでも心の底にはずっとあの声が残っていた。生きて戻れたらまた会いましょう。彼はその言葉を声に出さず71年間胸の中だけで繰り返していた。再会の夜、彼は担当通訳者に一言だけ頼んだ。ありがとうと伝えてください。待っていてくれてありがとうと。その言葉が届いた時、彼女は首を横に振った。そして静かにこう答えた。待っていたのではない。ただ生きていただけです。あなたと同じように二人は別れの痛みを抱えたままそれぞれの人生を精一杯に生き切った。出会い直した今、その人生の重さが
互いへの敬意へと変わっていた。この物語は2026年の今もなお語り継がれている。分断という現実の中で人の心がいかに強く、いかに長く誰かを思い続けられるかを静かに証明し続けている。次はこの物語の最後にあなたへ届けたい言葉がある。あなたは今誰かのことを思っているだろうか。遠くにいる人、会えなくなった人、それでも心の中にずっと居続けている人。ハルモニは71年という時間を待ち続けた。諦めることも忘れることもできないまま、それでも彼女は毎日を生きた。朝が来るたびに、夜が明けるたびに、あの手の感触だけを胸の奥に握りしめながら、愛するとはこういうことかもしれない。結果ではなく続けること、答えではなく信じること。71年が長いと感じるだろうか、それとも誰かを思う気持ちの前では時間など意味を持たないと感じるだろうか。二人が再び手を握った瞬間、言葉は何もなかった。ただ温かさだけがあった。それだけで全てが伝わっていた。分断という壁は今もこの世界に存在する。地図の上の線が人の心まで分けることはできなかった。それがこの物語が静かに私たちに語りかけていることだ。大切な人に今日声をかけてほしい。会いたいと思うならその気持ちをどうか明日まで待たないでほしい。時間は誰にとっても平等に流れていく。二人の物語は終わりではなく始まりだった。92歳と89歳が新たに歩み始めたその一歩が証明している。どれだけ遅くても思いは届く。どれだけ時が経っても人は人を救うことができる。この動画を最後まで見てくれたあなたへ、誰かを思う気持ちを大切に持ち続けてほしい。それが二人が71年をかけて私たちに残してくれた何よりも深いメッセージだから。